自分が見ている360度と写真でこう撮られるときに平面になってしまって、そこのギャップを埋めるためっていうんじゃないですけど、どういう工夫がありますか？どこから写ってもやっぱり綺麗にいいスタイリングがこう分かるように作っていかなくちゃいけないと思うんですけど、まあ、正直自分で撮るときは切り打ちで撮ることが多いんで、なんかそうなんですよ、そのなんか部屋方として撮るときはサイドバック撮るんで作るんですけど、その SLS 用に撮ってるときは決め打ちで撮っちゃうことが多いので、もうその角度だけ可愛く見えるようにもうそれ切り取った感じで考えちゃうんですけど、見せたい角度を決めてしまうと。でもなんか部屋方6度かだったら全体を撮られるので一応そのバランスを考えるんですけど、なんかやっぱ思ってたよりは大きく作るとかしないとこう潰れて見えたりとか奥行きを出すとか、なんかそういうのは最初思いました、撮ってもらってった時は。やっぱり奥行き感とか大きさって写真だと少し大げさめにしないと試着買いにくいかもしれないし、そうですね、はい、でもなんか携帯とかで撮ってるとなんか慣れてきます、見やすいんでやっぱ、かもしくはミラーレスとか、多分覗いて撮るときが一番難しいですね、ギャップが出るんで。携帯で練習してる方がなんか作りやすいそう、撮りながら作ればいいんだ。自分でどっちもは難しかったりしますね。なんかお洋服のお色味と髪の毛のお色味みたいな合わせって考えますか？洋服はこの色だから髪の毛はこの色だからこうかなとか、今日のコンパスはあ、でもなんかあれぐらいの感じだったら別にそこまで考えないんですけど、例えばすごいピンクの髪色を見せたいとかだったら衣装は喧嘩しないようにします。そうカラーの企画とかだとまた変わってきます。今日はナチュラルだから特に、ただそのなんか自分の中のイメージでそのあんまりガッと色を入れないぐらいの感じにしてました。得意なスタイルはやっぱり今モデルさんみたいなショートがそうですね、多いかなとは。今日ぐらいのスタイルってなんて言うんですか？なんて言うショートショートカテゴリーはショートかなとショートってもっと短いイメージがあるから、あでもなんかショートボブみたいに丸くないんでショートでいいかなと。上が短いんで、そうですね、トップの髪の毛の長さによると思います、ね、なんかもともと多分持ちた襟足があってウルフっぽかったんですけど、そこを今切ったところでまあショートショートはまだ多いですね、お客さんからも。うちの店も結構多いですね。ちょっとじゃあ最後に一つお伺いしたいんですけど、はい、ご自身の作品撮りっていう作品撮りというか、はい、自分でアイコンでもいいんですけど、はい、そういう風にお店のスタイルとかスタイリング用の写真とかそういうことじゃなく、本当に作品撮りみたいな感じだけに何かこうスタイルを作ったりすることもあるんですか？SNS に上げないってことですか？はい、とにかく自分の何か作品、何ですか、ね、なんかそのワーク、うん、何て言うんでしたっけ、撮ったら載せてるかもしれない。あ、そうですか。あとは、まあ、フォトコンとか、はい、逆に、はい、そっち用とかはあるけどっていう感じですかね。今はもうほとんどやってないんですけど、やってる時はそれ用に撮ったりとか撮ってもらったりとか、でもなんか作って終わりというよりは、まあ、作ったら載せちゃってます見てもらいたいですもんね。そうですね、やっぱり写真がやっぱ上手な状態で、やっぱりそのスタイルでもね、その全体スタイルとかその女の子の可愛く可愛く着せるわかってるか、どこだったら可愛いなとかっていうのがやっぱり、わかるか、写真中ね、やっぱ上手いですよね、その通じるっていうアングルが全然、アングルが全然違う、慣れてる。でも多分自分の好きな角度ここが好きみたいなとこがあるんですね。ありがとうございます。ありがとうございます。